チキラとめて14です。今回はクイーンオカズ vs MKMA というわけなんですけども、今回の対戦相手はね、中国のクランで、いつも通り、僕の動画の方ではね、よく取り上げてはいたんですけど、中国のバグが発生しまして、対戦相手の人が僕らの村をね、見ることができないというようなバグが発生しましたので、2戦に分けて合計のスコアで争うような形になっております。2人ずつはね、ライブで見れたんですけど、最後の方がね、5分、15分というね、準備時間5分、対戦時間が15分という形で、タイムスケジュールがない対戦だったので、最後はちょっとライブで見ることはできなかったんですが、クイーンウォーカーズの攻めは全部リプレイの方で、見れるようにはなってるので、ぜひ最後までご覧ください。というわけで早速やっていきましょう。はい、というわけで早速やっていきましょう。先行はクイーンウォーカーズから、今のはアーチャーでテスラチェックですね。しっかり見ていってからというわけなんですけど、中国のね、バグの方に関してはね、自分の方のチャンネルでも何度も取り上げたり、リプレイ等々見せてはいると思うんですけど、こっちの何人かの村が見れない。そもそも見れないっていうような状況だったんでね。ちょっとめんどくさいですね、本当に。中国のクラン、毎回これなるから、もうまともに対戦ができないんですよね。すげえめんどくさいですね。そんな感じで、そうだな。今回は2戦に分けてやってって、2回目がね、5分、15分、冒頭にも話したんですけど、準備時間はどうでもいいや。対戦時間が15分で、今までの対戦だと対戦時間が45分なので、残り時間何分に攻めてくださいみたいなルールがあったりするんですけど、5分、15分でそんなことはやってられないので、15分の間に好きなうちに攻めてねって感じになるので、当然最後にみんなでバッていきますよね、お互いに。そんな感じになるので、最後の方はね、ライブのアタックが被ってしまってるので、いくつかなアタックはライブでは見れないんですけども、クイーンウォーカーズのアタックだけね、最後リプレイで見るという形にしたいと思います。ここはね、まずはね、2v2 の場面というか、なんというか、2人ずつお互いに攻めて2戦目というところでございます。対戦相手の相手はね、最後の方はね、省略する形にはなるんですけど、相手の攻撃をね、見に来た人多分いないと思うんで、うちのチャンネルに。クイーンウォーカーズの攻めだけ見てってくださいという形です。さあ、いつも通りスタドラの中華式なんですけども、いい感じに貫いていって。そうだな、いいや。これはジャンプはかけず、これ壁開いてる？開いてないよね。完全に切れるのを待ってからジャンプって形ですかね。10時の区画が全部施設切れてからジャンプかけて戻してったって感じかな。いい感じですね。残り時間は1分ぐらいでかなり早めな展開を作れていると。これはもう止まんないですね。インビジブル1枚ありつつ、ロイヤルチャンピオン能力あるし、これは止まんないですね。いけそうです。強いね。さあ、ブーメランをワッショイしていって終了と。特に言うことはないですね。すごい綺麗なアタックなんじゃないかな。自分の形持ってるとね、こうやって刺さる配置にパッといけるのは武器ではありますよね。ガーサス。アップでの影響を受けない男ですね。さあ、対戦相手のアタックなんですけども、スーパードラゴンとクローンとスケルトンが2枚入った形というわけで、さあ、まずはアーチャータワーを切りにかかる。からの迫撃砲を切ろうとしてますね。迫撃切り、キング。ウォールブレーカー入ってるのか。なるほど。スーサイドをしつつ、同時並行で10時、12時面みたいな流れになりそうかな。そしたら。さあ、スケルトン1枚撃って、対1クロスとキングのタゲ取りつつ、スーパードラゴン上からラッシュと。なるほど。さあ。結構ね、環境アップデが入ってから少し日数が経ってきたので、皆さんの評価等々、アップデの評価がね、そろそろ出てくるかなというところなんですけど、いかがでしょうか、皆さん。スーパードラゴン、新兵器の評価は。単体で見たらね、両方強いユニット、強い新兵器なんですけどね。なかなか対策されたりだったりとか、配置によってとか、万能性っていう意味では、あんまり高くないのかなって正直思ってます。はい。それに関してはね、僕も紹介の時に言ったと思うんですけど、刺さる時に刺さる配置だな、兵器だな。刺さる時に、強いスーパードラゴンかなっていう感想ですね。特に対策陣に対してはね、ドラゴンよりもやっぱ、逆や、スーパードラゴンよりもドラゴンの方が刺さりやすいかなっていうところ。詰まった配置に対してはスーパードラゴンがやっぱ強いかなっていう、僕はそういう印象を受けてます。
まあ、隣接する施設がないとスーパードラゴンって、まあ、HP 高いっていうところはね、非常に強いところではあるんですけど、どうですかね。さあ、残りスーパードラゴン2体。まあ、このクロスボウがね、タゲ入ってればワンチャンなんですけど、さすがにこれ2体のスーパードラゴン HP 高いですね。緑。さあ、ここはホーミング2発で死んでいくんですけど、ここから緑のスーパードラゴンを潰すことはできず、全開を取られてしまいそうと。HP の高さが売りですね、やはり。少し形崩れても、こうやって持っていけるのがスーパードラゴンの強みではあるかなと思います。まあ、そのためにね、くじを完全カットしたところが、まあ、丁寧ないいところだったんじゃないかなと思うんですけど、さあ、続けて額。こちらもドラゴンですね。まあ、ドラドラですね。やっぱなんだろう。対策陣って分散されてるじゃないですか、火力的にも。そういうところに関してはね、こちらも分散するようなドラゴンライダーっていうところでね、一点集中っていうよりは、ドラドラのなんか、まあ40枠と45枠なんですけど、スーパードラゴンが40枠1体に対して、まあちょっと5枠多くなるんだけど、ドラゴンとスーパードラゴン11いた方が強くないですかっていうのが、この編成のあれかな。さあ、クローンはギリギリトルネードかかっていったんですけど、しっかり降りたかったシングルインフェルノ、タウンホールまで破壊していって中心ヒール。インドラも持ってきてて、そのインドラもすごいいい感じに中心部働いてくれてますね。さあ、クイーン投石の前へレイジを打っていってかなり理想的な形。めちゃくちゃに強いですね。ドラゴンめちゃめちゃ残ってます。まあ、瞬発力の高さっていうのもスーパードラゴンよりは、まあ、ドラゴンの方が対策時に対して刺さるのかなって印象ですね。スーパードラゴンのね、瞬発力の高さって活かしたいならやっぱ、隣同士に施設があるようなレジェンド陣とかそういうのに使うべきかなと思うんですけど、いや、非常にいい形でしたね。ドラゴンライダー3体生存しつつ、まあ最後はホーミング食らってしまいましたが、1分半、この状況で1分半を残した高速アタックガーザスですね。まあ割とね、上位陣というか、まあ額とかと軽く話はしたんですけど、やっぱりドラゴンライダーの方が万能性って意味では高いかなと、現状思っております。まあスーパードラゴンも非常に強いユニットですけどね。はい。さあ、MK 名、2人目のアタック。最初の対戦はこのアタックで終了してしまいます。突入ズラバル。この人前も突入ズラバルしてきてたんですけど、まあ MKMA っていうとやっぱドラゴンのアタックが非常に多かったり、スーパーネクロだったり、まあその辺のね、クヒードラゴンライダーとかも多かったクランなんですけど、突入ラバルをする人がね、確定で1人入ったようです。まあ純正ラバルしてる人も確かに1人いたはずだけど、まあどっか行ったかもしれん。この人もともと純正ラバルの人ではないんで、ドラゴンやってた人の一人ですね。今回はターンホールを壊しつつ援軍を釣っていくと。ラバの角度を変えたことによって、突撃艦をしっかりタウンホールの方へ届かせていくと。まあ、レジェンドリーグもおそらくこの人やってますね、突撃を。さあ、若干不穏な出し方していきましたが、まあこれは、8時、7時方面に動かしたいんだと思うんだけど、問題なくいけそうかな、これは。ウォールブレーカー2枚ありますね。おお。通路入っちゃいましたね。どうなんだろう。なんかウィズとかベビドラとかいたんで、これが狙いならまあいいんだけど。どうなんですおー、うますぎか？この U ターン狙ったのか。神だな、この人。激強じゃん。さあ、ロイヤルチャンピオン。キングの竹ワンチャン取れたかと思ったけど、ラッシュだったか。でも穴消したので、2層目ウォールブレイカー強そう、それ。さあ、強そうなウォールブレイカー。ここもクイーンが U ターンして入ってく。U ターンすぎるな、このプラン。さあ、ロイヤルチャンピオンの方にインビジブルを打っていきつつ、クイーンはこれイーグル飛んでくるんですが、まあしっかり黒く打ってきましたね。リクパートでの削りはまあまあ度がいい感じに削れてはいるんですけど、シングルインフェルノギリギリですが残りました。さあ、ここからヘイストからのラバルスタート。さあ、ラバにもかかるようにトームをかけていきつつ、キングから先に殴ってくれてるのはいいですね、ストライカー。
防衛側からの視点です。さあ、テスラからのベビードラバルーンを出していって、ロイちゃんが、まあ、ストライカー寄ってきましたが、どうでしょう。まあ、さすがにいけそうだね、これは。あれサンタボーデンじゃねこれ。あら、ゴールドパスをもうクリアしたんですね。サンタボーデンが飛んでいき、今、ラバハウンドが赤バクによってパピー潰れましたね。これはでかい。どうだこれ。シングル残ったおかげでラバルがかなり寄り道しましたね。さあ、ラストフリーズあるんですけど、時間もそこそこ厳しい。かつ、バルーンの数がこれは足りるか結構落ち始めましたね。さあ、対空砲は数で押し切られてしまいそう。ウィズと AT が強い。リクパート結構削れたなと思ったんですけど、ラバルパートで挽回してくれましたね。しっかりと防衛することができました。挽回と言っていいんでしょうか。92%。ナイボー。というわけで、ここからはね、残り時間8分というところからもわかるかもしれないんですが、第2戦に入っていきました。対戦時間が15分になっておりますので、15分のうちに好きな時に攻めていいよっていう形なので、一人なんか相手が先走って飛んできましたが、他の残った人はね、全員最後にバーって一斉で攻めたんでね、クイーンワカズのアタックだけ最後見ていく形にはなるかなと思うので、MKMA 最後のアタックになります。さあ、スーパーボーラーとスーパーウィザードを合わせたような形になりますが、あらこの人、そうか。なんかアカウント変えれば、なんかバグったのも解決できるみたいな説が出てて、アカウント変えたんですよね。対戦相手が。その結果、相手はヒーローペットカンストしてないアカウントになってますね。サブアカでももうヒーローペットカンストしてておかしくない時期だとは思うんですけど、どういうシステムなんだろうな。しかもアカウント変えれば見れるんかいっていう感じなんだけど、よくわかんないね、本当に。なんか、対戦によって変わるのかな。でも、俺の配置がね、見れなくなったこと一度もないんで、中国の人に、なんか毎回なんか同じアカウントが見れなくなったりとか、なんか、規則性とかあるのかなよくわかんないね。とりあえず、ちょっと早く直してほしい。本当に。中国との対戦がまともにできません。JX タイガーどうやって試合できたん決勝戦世界大会あそこも中国のクランなんですけどね。JX タイガーだけなんか対戦できたっすね。中国のあれはなんだろう。JX タイガー自身もね、他の大会ではアタックできなくなったみたいなこともツイートしてたりはしてたんですけど、なぜ世界大会だけできたんだ？なんかできたんかな？対策系なの。よくわかんないや。なんか前回からだな。スーパーボーラーがゴリゴリいって、時間は間に合っちゃうかなこれはさすがに。間に合いそうですね。一応、1戦目で 8% のリード、星1と 8%、確か 92% のアタックで割ったんでね。パーフェクトを取る、もしくは、2人全開を取って 93% 以上を取れば勝ちというような形になりますね。クイーンウォーカーズからすれば。はい。問題ないでしょう。というわけで、ここからは最後の、残り時間1分ぐらい切ったところからになると思います。早速見ていきましょうか。ほい。はい、というわけでね、こんな感じで、こうなっちゃうよね。そりゃそうなのよ。というわけで、ちょっとクラスがね、今下の方で攻めてるんですけど、今回は自分のアタックを打つそうと思います。クラスの攻めはね、後でもう一回リプレイで見れるので、ご覧あれというわけで、ちょっとこれは、思ったより時間ないじゃんってなってるところですね。もう残り40秒じゃーんってなってさ。さあ、そろそろ来るかな。はい、来いや。来ましたね。最終なんか編成の確認とかしてました。ちょっとね、いつもよりややこしいことをするつもりだったので。さあ、クイヒーロケバルになっていきます。9時からね、クイヒースタートでやっていくんですけど、今回6時の方にキング、リクウォーデン型ですね、これ。リクウォーデン、キング、ロイヤルチャンピオンをぶっ込みつつ、突撃艦をタウンホールに投げるような感じで、トムも合わせてタウンホールを破壊していくようなプランニングになってます。さあ、そのためにちょっとサイドカット、迫撃切りつつ、サイドカットを行いつつ、クイヒースタート、ウィズトの付け根を開けることで、どっち入るかなーって、ちょっとこれはね、眺めてました。綺麗に入るならイーグル放れるしっていうところなんですけど、どうなるか見てましたね。さあ、レイジ。クイーンの方はしっかりレイジで完封しつつ、
おりましたね。まあ流れたイーグル打てないような状況だったらこれはドラゴンライダー刺すようなプランだったので一応ドラゴンライダーを持ってきているという形になりますね。作品の方はしっかりワッショイしてあげて、キングロイちゃんとこれは突撃艦を投げるんですよ。そうなった時にバルーンはね、当ててないといけないので、どっちにしろロキバルとバルーンは投げるつもりだしね。はい。まあ、ロキバルが結構いい感じに前走ってくれたし、っていうところで、ホーミング解除できましたね。さあ、ギリギリでトムを当てていきつつ、これはちょっとね、キングとか、相手のね、キングの方がね、ロイちゃんに入っちゃったので、そこのタゲをもうちょっと綺麗にしてあげればよかったなってところですね。バルキリーはリクスケ用に一応、キングとパートに混ぜております。さあ、ジャンプで奥に連れて行ってあげて、スケルトンでウォーデン像のタゲを取ることでロイヤルチャンピオンを延命していきつつ、タウンホールが壊れた後に打つことで、こうやってね、あの辺のハイダメージもそんなにタウンホール以外に怖くないので、さあ、クローク。テスラがね、9時10時面にあったため、しょうがない形ですかね。クイーンの方は落ちてしまうんですが、しっかりロケットバルーンで外周を削ってあげることで、ロイヤルチャンピオンとドラゴンライダーが最終的にマルチを打てるような状況を作ってあげつつ、あとはスーパーウォールウェイカーでタゲ取りつつ、ジャイからのロケバル、オケと。あとは回収で終了なんですけど。時間も結構余りましたね。割かし早い展開でやれたのと、いい感じに全開取れたんじゃないかなって。はい。プランがぶっ刺さった形かなと思います。綺麗に取れました。さあ、こんな感じで戻っていったら、クラスも全開が取れたようですね。というところで、ホッサンのアタック。よく見たら相手のアタックが8で終わってたので、もうすでに勝ち確ですね。さあ、最終アタック。一応これを全開取ればパーフェクト勝利になりますね。1戦目も、星6というところで途中で終わってしまったので、さあ、パーフェクトかけたワンアタックになってるんですけど、これも問題なくいけそうですね。フリーズとインビジブルありつつ、まだバルーンが5体、ベビードラゴン、ロイヤルチャンピオン能力残してるような状況で、さあ、残り防衛施設4個になったので、解放していって終了と。時間も間に合いそうですね。さあ、余裕の展開作っていって、さあ、どうやりますね、これは。謎にどうやっていく。終了。これで、パーフェクトゲームと。すごくわかりづらい形になってしまいましたが、これでパーフェクトになりました。はい。なんか 68% の防衛できてますね。はい。というわけで、こんな感じになりました。クラウスと星さんのアタックをもう一度見ていきたいと思います。はい。はい。押せ。早く押せて。ほい。はい。来ました。さあ、クイヒードラゴンライダーですね。僕もまだ見てないんで、一緒に見ていきましょう。そりゃそうだよね。アタックしてたんだから。下から出てるよ、クイーン。さあ、クイヒーは6時スタート。何か見てたっぽいですね、これは。さあ、来ました。インビジブル。なるほど。これはもう元から打つと決めてたインビジブルですね。いや。入ると思ってたん。テスラが生えたことで今、インビジブルに切り替えたんかな。どっちにしろ、流れそうならインビジブルって決めてた形だと思いますね。入りそうなら使わない。流れそうならインビジブルっていう、そういう形のインビジブル採用じゃないかなと思います。陸ウォーデン型。さあ、マルチ IT の壁にも入れるような形でやっていくと、アイスゴーレム。相手分かってる？突ビズ対策なのかな。さあ、ウッドランチャーはなんとか壁開けできたので、ウッドランチャーが凍ってしまいましたが問題なしと。さあ、リクウォーデンの方もロイヤルチャンピオン追加しつつトムを打ってかなり伸ばしています。さあ、お互いのアイゴレがフリーズで固め合ってというような状況ですね。お互いにフリーズで、はい、キーンとなりつつ、さあ、相手のフリーズもこれでね、アイスゴレムでキーンとなりつつ、面白いですね、下側。うまい。今12時ね、対空砲があったので、一発、ガーゴイルを出してからドラゴンライダーを展開していくことで対空砲のタゲを一発吸いましたね。オーバーキルですからね、ガゴに対しての対空砲。ドラゴンライダーの若干の延命につながるっていうか、
一発分ね、受けてくれるような形になるので、まあ、やると2枠でできるので、非常にいいテクニックです。さあ、フリーズ。残りまだここから呪文がたくさんありますね。余裕の展開。さあ、もう一度フリーズを打ちつつ、まだレイジも黒くもあるので、ここは黒くを使ってタウンホールを一瞬で処理しつつ、まあ、時間だけ、そっか、これはリプレイだ。時間は関係ないですね。終了までの時間が出ているので。まあ、余裕の全開と。まあ、食い火が止まんないですね。これは一生。ガーサス。まあ、シンプルな直線ではなく少し斜めから入れてと。あとは最初の食い火の誘導をインビジブルでやってたところですね。対戦相手からすると流れるっしょみたいな感じなんで対策してなさそうなんですけど、インビジブルでの誘導ってかなり有効ですね。さあ、ホッサンのアタックです。まあ、最後の方は見たんだけどね、最初の方が見れてないので、トツウィズラバルというところなんですけど、まあ、迷ったらレジェンド編成っていうのがやっぱ極論一番強いですよね。さあ、どこから来るかな。まあ、援軍釣れるとこなんで、まあ、大体マルチのとこじゃないかなって気がしますが。ですね。さあ、ラバからの突撃艦かつ、しっかり安いパーを固めて、かなり奥のところまで飛ばしていったんですが、援軍がラバアイゴレ。これどういうことだ？あれか？援軍埋めるのめんどくさかったのかな？スタドラはもう攻めないこと知ってると思うんで、残った人がね、攻撃まだしてない人が攻めるっていう形だったので、ホッサンと俺とクラウスが残ってるのところにさ、アイゴレ3体入れたりさ、ラバアイゴレ入れたりさ、あんま刺さんなそうだよね、正直。時間切れを狙ってんのかな、突入とかで。突入でアイゴレさん引いてちょっと削りを渋くするみたいなのは、普通の援軍よりは若干渋くなるから、そうなると。そういうのはワンチャン狙ったかもしれないけど、どうなんでしょうね。どうなんだろうって感じ、本当に。さあ、これはタウンホールの方までって形でしょうか。クイーンを歩かせていきつつ、さあ、キングがここで登場していきました。さあ、キングや、なるほど、穴開けを自力でやらせつつ、そこ入れちゃうと、2層目まで繋いでいっちゃう。ボムター繋ぐのかなと思ったんだけど、さあ、入れていって、ボムターの方入れつつ、すごいな。これこのままだとね、クイーンが内側入って、奥深く入っちゃうと嫌だったんですけど、フィストを使うことで奥を切っていくっていうね。どうなんだろうこれ。元からそれまで決め込んだプランだったのかな。すごいな。しかも帰ってくるっていう。クイーンがこの内側のね、今の4時の奥側の部屋に入っちゃったらすんごいタウンホールまで帰ってくるのは難しい。まあ、最悪クランジョの方に流れかねなかったんですけど。ちょっと怖いプランではありましたね。キングで削ることで戻していくと。すごいね。やり慣れてるっていうか、経験則で出たプランかもしれませんね。さあ、これはラバルの方にロイヤルチャンピオンも追加していきつつ、ストライカーはクイーン、ちょっとトームが切れたので処理ができてないんですが、パピーと、HP もかなり削れましたしね、オールが今クイーンを処理してくれようとしています。さあ、ここからはね、ライブで見てたところに追いつきましたね。最終的にはこういう感じでロイヤルチャンピオンもラバルに混ぜていることで、火力も増強しつつ、最後の人伸びっていうのも、ロイヤルチャンピオンが生み出してくれる形になりつつ、これで、持ってきてた呪文が、編成か。ユニットが余っていったと。絶対これレジェンド編成だよね。ベビードラとかだってさ、ワンチャン援軍処理で使わなかったみたいなのあるかもしんないけど。ガーサス。はい、というわけで今回はこんな感じで、上2つですね。上2つの MKMA 戦が、2戦合計で見ると、15対13の勝利になりますね。パーフェクト勝利。すげえ分かりづらい形にはなりましたが、そうだな。これアップデ後だけでもう埋まってますね。1週間分。10戦あるかに見せかけて9戦なんですけども、アクティブイートもね、BO2 でやったり、トンピナイトも BO2 でやったり、その辺は5カップとあれなんだっけ、アクティブって。CPC ってやつか。確かそう。のやつですね。
まあ、アップデがこれでまあ、そこそこ対戦もやってきて、まあ、今映ってるだけでも9戦かな、トータルで。そうだな。個人的なやつで言うと、MCS とバドジンガー戦かなだけかな、取れてないのは。まあ、9分の7で、MCS のやつとか98だったし、まあ、割かしアップデ後のアタックにはいい感じになってんじゃないかなって個人的には思いますね。まあ、こうやって見るとやっぱり敗戦したバトジンガーとアクティブがまあ、11点しか取れてないんですけど、他の対戦はまあ14点だったり15点だったり、まあ、12、13もちょっとあるんですけど、その辺は良くないですね。まあ、まあ良くないか、これ、よく見たら。って感じでした。そうだね。結局ね、新兵器は刺さるときにはすごい刺さるし、スーパードラゴンも刺さるときは刺さるんだけど、その刺さるときに刺さるっていう状況が生まれたことによって現状の今までのね、戦術が逆に刺さるみたいなね。新兵器の対策をしなきゃいけないから、他の戦術が刺さるみたいなことが起きてくるっていう意味で、ちょっとそういう変化が生まれてるのかなって感じがします。直接、まあ、使ったら強い兵器だからね、普通にバコーンって言って、バコーンってぶっ壊すの全然ありなんですけど、なかなかちょっと使うのはリスキーだったりする部分もあるんでね、まあそんなに使用率の高い兵器、ドラゴンではなさそうなんですけど、まあ当然ね、使うと強いんでね、対策は必須というところで、まあなかなかそういうところでバランスが難しい兵器かなと思います。あんまり特に言うことないんですけど、早く中華のこれバグ直してほしいっすね。まあなんかクラクラじゃなくて中国全体のなんかいろいろな感じっぽいんですけど、聞いてる感じ。非常にめんどくさい。中国のクランとまともに対戦することができません。マジでめんどくさいんで、本当に、まあどうにかしてほしいっすね。前もね、いろいろあったりなんだろうな。多分ね、日本のグリーの問題とかとちょっと近い気がするんですよね。昔日本がね、グリーと訴訟があって、配置、なんだっけあれ。配置、なんだっけあれ、配置の。配置エディターか。配置エディターが使えなくなったのでね、一人一個しか配置持てないみたいなね、究極のバグだな、あれもバグって呼びましょう。究極のバグがあったわけなんですけど、まあそれに近いことがね、中国の方でも、まあ国限定のあれですね。その時も日本だけ配置エディターが使えないみたいな感じだったんですけど、まあそんな感じで中国で今すげえめんどくせえことが起きてるっていうこと、あれらしいですよ。クランリーグとかも攻めれないらしいですからね。もう地獄ですよね。かわいそうに。まあ、視聴者の方にもね、ちょっと中国でやってる方が一人いるんですけど、誰も攻めれないからここ攻めれるのは君だけだよって日本人のその人が攻めたいらしいです。非常にめんどくさいですね。はい。まあこれはね、MKMA が悪いわけではなくて、まあ中国のなんかがあれなんで、まあ、対戦相手を攻めるのはお門違いなので、まあその辺は割とガチでめんどくせえなって本気で思ってるんで、この辺ね、ちょっとスーパースルーの問題じゃなさそうなんですけど、どうにかしてあげたら、どうにかしてくれって感じです。はい。というわけで、今回はこんな感じで終わろうと思います。チャンネル登録よろしくお願いします。さよなら。